台風26号の大被害です。キムニチの向かいのばあさんの家の洗濯場がめちゃめちゃに壊れちゃいました。ばあさん、今日は洗濯無理ですね。まあこんな感じになっちゃいました。まだ強い風が吹いています。台風26号の爪痕でした。じゃじゃーん。